皆さんこんにちは。ニュースチャンネル長谷川幸宏です。今日は実はこれリモートでつないでおりますけども、いつもの高橋陽一さん、よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。それからこれも皆さんおなじみだと思いますけど、学級者創業社長で元一橋大学客員教授の川田真一さんです。川田さん、今日よろしくお願いします。よろしくお願いします。今日皆さんと実はお話ししていきたいのはですね、まあもちろんこのウクライナの戦争、これを受けて日本は大丈夫かと、まあこの話を実はやっていきたいんです。でもちろん安全保障の話、それから経済の話、それからもう何といってもやっぱりマスコミ報道、まあ、正直言うと私あんまり日本のマスコミ報道って実は細かくウォッチしてないので、どれほどのことが言えるか自分自身よくわからないところもあるんですけど、まあ、このマスコミの報道、あるいはまあもう少しさらに広げて社会一般、このまあウクライナの戦争で、まあ、世界はもう今大激怒、まあ、第二次世界大戦以来の世界の枠組みが変わるだろうと言われているこの戦争について、まあ、日本は社会どういうふうに受け止めているのか、まあ、そういうことも含めて、今日は日本は大丈夫かという話で議論をしていきたいと思います。高橋さん、川端さん、よろしくお願いします。よろしくお願いします。まずですね、高橋さんから聞きたいんですけど、この戦争、まあ、私はどうもこれ長期化するんじゃないかと見てるんですけども、高橋さんはどういうふうにご覧になってますかね。今までロシアとウクライナの戦争、今までも戦争があったんで、ずっと長期化してるからこれだけ短いはずがないでしょっていうのは、今回初めてじゃないから、これは、まあ、2010年ぐらいからずっとやってますからね。それの一環ですからね。それがどうして急にすぐ終わるんですかと逆に思っちゃいますけどね、ずっと今まで。だから報道はずっとつい最近ですけどね、2014年からずっと小競り合いがずっとありましたからね。ということは、まあ、これは結構長引きそうだというふうに高橋さんもご覧になってるということですね。だって今までがあれでしょ、東部2州の話とウクライナの、クリミアの話で7年間やって全然拉致が開かなかったわけですよね。だから何年間もやってきたっていう事実がまずあるって、それが今回、なんで短期的にすぐ終わるんですかと。で今まででも停戦合意は何回もやって何回も破られてっていう繰り返しですよっていうしか思えないよね。なるほどね。はい、まあ、同じ質問、ちょっとこの戦争の見通しを先に聞いた方が後の話も流れると思うので、川端さんはこの戦争をどのくらい続くというふうに見てますか。いや、それは高橋先生と同じように、今の例から見ますとね、コソボとかグルジアとかね、それからクリミアもそうですけども、まあ、クリミアの場合は、まあ、そのこと自身は早く終わったわけですけどもね、長期化すると思うんですよ。ただ、それらの戦争と違うところは、やっぱりそれはロシアのやり方がまずかったってこともありますけども、世界がこの戦争の状態をですね、それぞれの戦線のその状況に至るまでですね、まあ、詳細に見てると。だから今回も大量虐殺ということで、昨日、おとといぐらいから非常にこうマスコミ的にもこう盛り上がりましたよね。ああいうところがやっぱりちょっと違うということは見ておかなきゃいけない、でそれがどう影響するかっていうのも考えなきゃいけないなと思いますね。そうね、はい、確かに戦況の情報がもう非一日と、私も実はここ今横で流れてるんだけど、 CNN 見てるともう24時間ずっとやってますから、もう刻一刻とその、現場の情報が出てきて、それに対するその社会のレスポンス、まあ、昨日ゼレンスキーが国連で演説しましたけど、その反応が非常に早いので、つまり戦況とその後のそれに合わせた反応っていうのがものすごい早い。だからまあ全体の、なんていうかテンポが早まってるってことは言えるけども、まあ差は去りながら、まあ、お二方とも、まあ、この戦争は長引くなと、まあ、こういうふうにご覧になっていると。さて、それを前提にですね、いくつか、まあ、本題の日本は大丈夫かっていう話に入っていきたいんですけども、まずちょっと話の取っかかりとして国連ですね、
昨日ゼレンスキーが国連で演説しました。で、日本は、まあ、どちらかというと、まあ、西米安保条約もあるけど、国連について、まあ、かなり大きなその期待というか希望というか、それを抱いて、まあ、これまでやってきたと思うんですね。まあ、基盤は日米安保条約だけど。で、その日本、国連中心みたいなことがよく言われて、国連幻想、国連信仰というふうに言ってもいいと思うけど、こういうものがあると私は見るんですが、高橋さん、国連中心、国連信仰の日本で大丈夫か、これについてまず高橋さんの話聞いて。今回分かったと思うんだけど、常任理事国がしたときには何もできないっていうのはものすごい明快じゃないですか。そうだね、うん、だから国連信仰しちゃっていうのは、うん、まあ、安保理が機能するっていうのは大前提ですけどね、うん、でも、まあ、今の給付金があったんだけど、当事者になった時にはもう給付金どころかじゃなくて何もできないっていうのはもうすごく明らかじゃないですか。そうだね、うんうん、何の措置もないですよ。そうするとこの国連っていうのはどうなっていくと思います？多分だから今度の、ウクライナに関する話になると、国連は、まあ、ソ連が、ロシアが入ってる以上何もできない。そうすると、うん、まあ、ちょっとそれに似た話ってことになると、国連ではなくて、うん、まあ、ブダペスト合意っていうのは1994年にあったんですけどね、はい、ブダペスト合意の強化版ぐらいしかちょっとなかなか解がないですよね、うん、国連は関係ないです、さっければ、うん、あれは要するにウクライナに核を放棄させるという合意だった。でそこに、うん、まあ、で、ロシア、アメリカ、ウクライナ、イギリス、うん、あと、まあ、ベラルーシとあとカザフスタンもあったけど、うん、まあ、あれの強化版しかちょっと考えられないですよね。で今日だからそれでゼレンスキーが言ってた案っていうのも、まあ、今10カ国の保障っていうのを言ってて、うん、国連のロシアを除いた安保理が4つ、うん、アメリカ、イギリス、フランス、中国ね、それとあとその他が、まあ、うん、ポーランド、ドイツ、イタリアと、あとトルコとカナダかな、こういう感じのところに、うん、まあ、求めてるってことですよね、うん、でそれはだからもうゼレンスキーがそれをお願いしますっていう、まあ、そういう提案は出てるけれど、まあ、それの、うん、ちょっと似たようなバージョンぐらいしか今のところ解決策がなくて、国連は全くここに出てきてませんよね、うん、出てきてない、うん、はい、そのゼレンスキーのその提案のところで、まあ、いろんな国、まあ、トルコとかそういう国も入れて、名前がいくつか上がってんだけども、そもそもの問題として、こんな風に核保有国のロシアとウクライナ、さらにウクライナの後ろ側には核保有国であるアメリカやイギリスもついてると、こういう大国がガチンとぶつかった時に、この戦争の停戦を担保するようなやっぱ強制力、停戦合意が破られた時にお前を制裁するぞっていうような、そういう強制力を持った第三国っていうのが、まあ、私はちょっといないと言ってもいいと思うんだけど、それはそもそも担保できるんだろうか。できないから始まってるわけだからね。それで、それで、ブダペスト合意がなぜできたかっていうと、全然強制力がないからできたんでね。だから、強制力がないやつのために今こうなってるんで、それをだからちょっとでも強制力を持たせると全くできなくなるんだけど、それでブダペスト合意と同じだともう一回になるから、要するに、すごく強制力のあるのと全く強制力ないブダペスト合意の間にどっかに解はあるはずだと思うけどね、うん、あるはずだと思うけれど、それを実際に実行するのは今のところなかなか難しいってことでしょう、うん、まあ、実行力が玉虫色のような、そう玉虫色だけどブダペスト合意ほど弱くないってやつだね。でもそれだと停戦が破られてしまって、また再び戦闘になるさっき言ったように、なかなかそんなのないから、一時的なのしかできないでしょと。でも一時的でもできればまだいいでしょ、ね、ということでしょ。だね、そうだね。で、それでそもそもの問題に戻るけど、日本はそういう国連を当てにしてきたように見えるんだけど、ここのところはどうなんだろうね。いや、無理だよ。だからその中に全然入ってなくて、ちょっと
経路が違ったんだと中国を入れたのと、あともう一個さっき言わなかったけど、うん、実はイスラエルが入ってるんだよね、うん、要するにだから中国とイスラエルとあと、G7 の中で入ってるのはまああれだよね、カナダとイギリスと、うん、あカナダとあれだよ、ドイツとあの、うん、イタリアだよね。だから、うん、G7 の中で全く日本は影も形もないから、もうこれはもうどうしようもない世界じゃないの。うんうん、なるほど。うん、同じ質問、川端さん、日本は国連中心で大丈夫かっていう、ここのところではどうですか、まず。いや、私はよくね、その専門家でないので分からないんですけど、うん、まあ、皆さんに聞きたいんですけどもね、はいはい、国連っていうのは、まあ、その、なんていうんですかね、発祥からして、その第二次大戦の戦勝国連合といいますか。そうですね、そういうもんだったと思うんですよね、うん、でそれがまあ時来70年を経てですね、うん、その役割を果たしていることの方がむしろ不思議でね、これだけ世の中の変化が激しい中で、うん、まあ、こういう問題が起こった、うん、とすれば解体して再編するとか、うん、あるいは多数決によってロシアを追い出すとかね、うん、そういう形で変化しなければいけないのに、うん、どうも皆さんその所要の前提としてね、アプリよりにその国連を受け入れるわけですよ。うん、これは分からない。あ、その通りだ、ね。スパッと切って、次のものに作り変えればいいんじゃないかと。うん、そう思う。なぜそんな大事なんですかね、国連って。うん、全くその通り。今ね、国連解体っていう言葉を出してくれたので、まさにそこに入っていきたいんだけど、これは実は日本のマスコミ報道と関係してくるんだけど、実は、ゼレンスキーは昨日の演説で、国連が機能しないなら自ら解散しろと、解散しろと、国連改革、つまりロシアが拒否権持ってて国連が何も実効的な停戦措置ができないんだったら、自ら解散しろと、そこまで言ってるのね。でそのことを私がザザッと見た限りでは日本のマスコミは実は報じてない。でそれはなぜかというと、やっぱり日本はやっぱり国連っていうのは大事だよねみたいなことを思ってる、国連元素があるから解体とか解散しろとかそういうことは言いたくないっていう、そういう気分があるんじゃないかというふうにまあ思っているんですが、高橋さん、そこはどうだろうか。それはだから日本のマスコミがあの国連っていうのをよく知らないってだけじゃないの。あ、でもさ、ゼレンスキーは言ってんだよね、まあ、ダメだから解体しろ、イラつくからね。でも、まあ、それ言ったところ言ってもね、うん、当分の間はあれだよね、新しい組織作るのが難しいから、難しいですよね。だから何もないっていう状態が続いて、それでさっき言ったちょっと保証国が入れてね、国連じゃない枠組みで、うん、まあ、とりあえずの一時的な休戦しかできないって、そういうレベルだよね、うん、これはね、うん、だから国連脱退って日本なんか言っても全く意味がないし、うん、それで行動もできないからね、これはね、やったところで日本についてくるところなんか誰もいないから、うん、せいぜいできるのはあれでしょう、今のところ。これでも日本のマスコミ報道してないけれど、うん、国連憲章を見ると実は面白いんじゃない、うん、今でもね、ソビエト連邦って書いてあるんだよね。あ、ソビエト連邦。あと国連憲章変わってないから、ね、国連憲章をそのまま見ると、ね、中華民国とも書いたんだよね。あ、中華民国、台湾だ。2つの国ないじゃねえかって今思うんだけど、あれ、平均書いてあるわけよね。なるほど。そこの、うん、一個のあれとしてはね、うん、ちゃんと継承されたかどうかっていうのは、実は議論あるはずですよ、国連の中で。うん、要するに、ソ連からロシアに本当に継承されたのか。うん、まあ、これは一応形上そうなってるんだけど、ここは怪しいと。だから今のやり方だとあれだよね、継承されたっていうのに権利があるって言って、実は最初から権利がなかったって、そういうロジックがあるんだよね。さっきの議論ね、パパパって言っちゃったからちょっと補足しておきたいんだけど、高橋さんがおっしゃったそのブダペスト合意と国連安保理のその中間レベルって、まあ、これ高橋さん現代ビジネスのコラムにお書きになってるから、まあ、ご関心のある方はそれをお読みいただきたいけど、要するに何を言う、この覚書、ブダペスト覚書は何を言ったかっていうと、停戦破って侵略さ、停戦じゃない、ウクライナが侵略された場合は国連安保理に頼めばいいじゃないかって、そういうことが書いてあるわけだよね。頼みますじゃん、だってそれはロシアがやったら意味がないじゃないの。だから、あとね、なんかね、安全保障のところもね、なんかね、英語の原文読むとね、もうなんかこれ何も言ってねえなって感じの文章、
だからやって覚え書きが実は成り立ったんだけど、うん、もうちょっとあの強制力を完璧に持たせるのは無理なんだけど、うん、もうちょっとでも持たせ て一時停戦はできるかなと私は思ったけどね、うん、はっきり言ってね。なるほど、うん、マスコミについては先ほど言った通りでマスコミが不勉強、この一言に尽きるってことかな。いやだから そもそもだから今ね、あの中華民国がまだ加盟してるって書いてあるのにね、うん、なんでこれ全くおかしいじゃないのしか言いようがないじゃない中華人民共和国って書いてないんだよ、うん、あれ、うん、なるほど、うん、川端さんがこれで あなたの答えになったかどうかわからないんだけど、私の差し当たりの答えはなんで国連がそんな戦争終わったのにこれ生き延びてそんなこと言ってんのかって言うとね、やっぱり私はマスコミがまだほら国連中心で国連改革やってもう日本も一生懸命ですよみたいなことを盛んに報じていて、国連自身が機能してないとかもう解散しろっていう議論が出てるっていうことさえも昨日大統領が言ってるのにそれさえも報じないっていう、ここがねやっぱり日本のおめでたいところだなっていうのが、まあ、とりあえずの私の答えなんです。ですからね、うん、日本が脱退するとかそういう問題ではなくて、まあ、機能してないから機能してないと日本が判断して日本が脱退するとかそういう問題ではなくて、うん、私は日本というのは国連の中の一つの主体だと思うんですよね。その通り。それが大きな役割を果たしているとかそういう問題ではなくて、それはさ参加している国がそれぞれ主体なんだけども、主体であるんだったら脱退ではなくて解体ですよね。解体ね、的にそれに対して働きかけて解体しようっていうふうに言っていかなきゃいけない、こういう問題を抱えてるっていう、こういうその主体的な動きが全然見えないのが大変残念だと。全くその通りだね。もう一つ言えばそのやっぱり今の国連のいろいろな場面を見ていると、やっぱりその当然非常にたくさん その加盟国が増えてって、そしてまあアフリカとかアジアとかそういうところの声の大きいところに引っ張られてる、すなわち、国連というのは一国一票なわけですから、アメリカも一票だし名前の知らない国も一票なわけですよね、我々が名前を知らない国も一票だと、そのことの意義もあるだろうけども、しかしその要するに国力とか経済力とかそういうものを全く無視した形で一方でやるっていう、その、まあ、民主主義というんでしょうか、そういうものにそもそも問題があって行き詰まってるんだということを我々よくしなきゃいけないと思いますね、そういうことをしっかり報じなきゃいけないよね、そもそもね。まだ多くの人はまだよくそこら辺も含めて分かってないと思うので、まあ、そういうことも報じていくことも大事だなと。で、さて、その国連がダメだと、まあ、基本的にもう私はダメだっていうのはもう高橋さんのご指摘の通りで、それも賛成なんです。で、さらにそこで、それを前提に議論を進めていきたいんだけど、国連がじゃあダメだとなったら、これからの世界、とりわけ日本は、さて、大丈夫なためにはどうしたらいいのかっていうと、私はやっぱり同盟に向かっていかざるを得ない。今、日米同盟とりあえずある。でも、それだけ、でいいのかって言ったらそうじゃないかもしれないし、また別な同盟を目指していくっていう道だってありえないわけじゃないと思うんです。例えば、まあ、オーカスで、アメリカとイギリスとオーストラリアが厳選のところで、まあ、合意できたようにオーカスに日本も入っていくとか、あるいは、まあ、ヨーロッパだけどイギリスと同盟するとか、まあ、そういう選択肢だって十分見えてくるとは思うんだけど、高橋さん、同盟が私は一つの軸になっていくんじゃないかと思いますけど、そこはどうでしょうか。そんなの当たり前じゃない。当たり前か。要するに戦争っていうのは要するに私なんかこういうのの定量分析してたからあれだけどさ、もう何回か書いてるけれど、まず軍事費がバランスが崩れると戦争の確率が高くなって、それとあと同盟関係にあるかないかって、特に強い国と同盟関係にないと戦争確率が高くなって、それであと相手国が非民主主義国だとさらに戦争確率が高くなると、そういうちゃんとした理論があるんだけどね、それから考えてみたら日本の周りっていうのはあれだよね、北朝鮮、ロシア、中国っていう民主国が3つもあって核を持ってるんだからね、これ強い同盟がなかったらそれは完全にダメですよっていうのはすごい簡単に、ずっと昔からそうですよ。だからね、ここの時にあと言うのは簡単なんだけど、実際問題話したらね、日本なんかあれだよ、スパイ募集もないんだからね、オーカスなんか絶対に当分入れないですよ。
要するに特定機密保護法をやった途端だけでね、あんな大騒ぎになったんでしょ、うん、もう話にならないよね。あのレベル、特定機密保護法をやったのは、あれでね、うん、同盟関係で全然同盟がうまくできないからやったんですよ。うん、要するに、情報が全然、日本は全部抜けちゃうっていうような感じで言われてるからね。うん、だからもう、厳選な話なんかもう とてつもなく最高機密だからできない。うん、で、日本って、世界のことを考えるような余裕なんか全くなくて、はっきり言えばね。要するに相手されないからね。話に行っても全然相手されないレベルなんですよ。これで、アメリカとの間ですらね、強い同盟じゃないんですよ。この間、安倍さんにも、年中、安倍さんにも言ってんだけどね、日本と日米同盟強くないんですよと、世界的に見るって年中言ってるわけ、ね。それはだからなぜかっていうと、まあ、秘密保持ができないし、いろんな意味で日本の国内がめんどくさいからなんですよ。だから逆に言うと、いくら勇ましいこと言っても何にも日本はできないね、世界的には。ちょっと今の話をもう一遍整理するさせてもらうと、要するに国連がダメな以上、同盟関係に向くのはまず当たり前。当たり前なんだけど、その同盟関係をじゃあ日米、あるいはその他オーカスなんかも含めて広げていこうと思うと、肝心要の機密を持つができないから、日本は相手にもされない。そういう現状だっていう、ということだと。そう。というふうに見てみる。高橋さんご自身、そうだろうなと思うんだけど、高橋さんはそういう現状で、これはね、日本の先行き、ここは肝心、大丈夫かっていうと、これは大丈夫じゃないっていう話になる。あのレベルの特定機密保護法であのレベルだったら全然オーカスなんてもうあとファイブアイズなんてのは夢の夢ですよ。夢の夢、うん、イギリスに声かけられてもらって日本はちょっと喜びぬか喜びしたところもあるんですね。声かけられたってあれで実際に何か同盟を結ぼうとしたらね、なかなか相手が躊躇しますよ。相手が躊躇する。ああなるほど。で高橋さんの判定はそこで言うと大丈夫かっていう質問に対してはとてもじゃないけどじゃあ大丈夫今のままじゃ大丈夫じゃないよ。だって日本で大丈夫じゃない。なんか安倍さんになんか言ってるの話で同盟強くするためには、うん、ニュークリアシェアリングが一番簡単っていうかねそれが手っ取り早いきっかけになるっていう話もよくしてるんだけどねそういうニュークリアシェアリングさえできないんだからそんなの強い同盟なんかなるはずがないじゃない。うん、ということはまあ大丈夫じゃないと。全然川端さん、ここのところは、まあ、川端さんご専門じゃないんで、まあ、肌感覚でも結構なんですけど、まあ、私もかなり危ういなっていう感じがするんですけど、川端さんは大丈夫か、大丈夫でないかって言ったら、どういう感じを抱いてらっしゃいますか。いや、さっきの国連の話と同じで、うん、自らの主体性があって、同盟を、まあ、組みたいとか、あるいは同盟に参加したいとか、うん、そういう意思がまず重要で、その例えば今のお話で言えば、うん、この同盟に参加したいと思ったら秘密保護法が必要であるとか、うん、あるいは消火フラッグが必要であるとかそういうことを、うん、まあ当然あるわけですよね、うん、与えられているその参加の条件というのは、うん、それに対してじゃあそれをまあ叶えてそこを入れてもらうとかあれそれだったらやめようとかいうことをまた主体的に判断する。まあ、そういうことがありうべき姿であって、うん、今なんか、マンション入ったら管理組合あるんで、まあ、私入ってるんですね、みたいな、そんな感じに見えちゃうんです、うん、なるほど。それじゃダメなんで、何についても主体的に判断して、主体的に行動して、結果としてこういう同盟に入った、うんうん、こういう同盟を作ったということをやっていくという。まあ、そういう、うん、まあ人間からすれば当たり前のですね、主体的な行動が求められている、うん。で、国連のような所要の前提みたいにですね、アプリよりにですね、与えられたようなものというのは、もう時代遅れなんだということを考えなきゃいけないということを、まあ我々に教えてくれたんじゃないかなというふうに思いますね、さっき。なるほど。なるほど。さっきの国連のところの話にもこれまたちょっと戻るような感じなんだけどもこの間ねある番組見てたら、まあ、外務省ご出身の方がね日本はまあ国連改革、唱えて、まあ、頑張ってるし今回国連が機能しないってことが明らかになったからまた再び国連改革頑張りましょうよみたいなこと言ってんだけど言ってるんですけども世界から見たら例えば国連平和維持軍の問題一つとっても日本は平和維持軍に参加するときに例えばその
武器使用は最小限にするとか、それからそもそも停戦が守られていることが条件で、停戦が破られた時には日本は帰ってこれるよということがあるとか、まあ、そういう PKO の5条件ということも言われていて、つまり一人前の国連の平和維持軍には参加できないという条件があるわけね。だからそういう時にそんな日本が国連改革だなんて言ったってですね、外国から見たら何を言ってんだよと、お前まず自分の足元しっかりやってくれよと、憲法9条があって、お前はどうせなんか停戦壊れたらお前とっとと逃げ帰るんだろっていうふうに言われちゃうよねと、まあ、そういうことが私はむしろ世界の常識だと思うんだけども、そこのところに全然日本はまあ報じられもしないし議論もしてないと、まあ、こういう現状なんで、まあ、私も高橋さんと同じで、その大丈夫かって言われたら全く大丈夫でないっていうことがますますこの赤裸々に暴露されてきたなって、まあこういうふうに思ってるんですね。高橋さんどうですかね、そこは。なんかね、世界で通じない話がたくさんあるんだけど、なんかね、軍隊じゃないって言わなきゃいけないわけですよ、海外に行くときに。そして向こうから、海外から見たら何なのとしか言いようがないですよね。あの 軍隊か軍隊でないかっていうのは結構大きな話で、国際法の適用になるか、あとなんか日本の国内法の適用になるか、そういう差なんですけどね。でもそういうことすら軍隊じゃないって言わなきゃいけない。そしたら向こうから来た、あんた何しに来たのってしか言いようがないよね。だから軍隊じゃないって言っちゃったら、で本当に わけわかんなくなってね、なんか来ても困りますって言われちゃうんですよ、あれは。今の段階ではね。だからいくらが頑張っても日本の国内法規がそうだから、はっきり言うと憲法の改正しないと一人前にもならないし、その全く会話ができないです、これは。そうだよね、今の状況では、会話ができないから、もうなんかね、なんていうかな、来たところでね、全然違うなんか会話ができない人が来たって感じになるだけなんですよ。にもかかわらず、なんで外務省はなんか日本が主導でっていうか、岸田総理が主導で国連改革ができるかのような建設を振りまいてんだろう。だからそうやって外で、もともと国連という訳を作ったの外務省だからね、連合国言わないでね、だからはいはい、嘘の塊なんですよ、これは。嘘の塊。だからそんなの、海外に行ってすぐ分かるんだけどね、これはね、実際に行って、何もできないだろうって言われて、それっきりなんで、金だけ出せっていつも言われるんですよ。そうだよな。何もできないんだから金だけ出せって、そういうことなんだよ。金だけ出せって言われるんじゃなくて、何もできないんだろう、何もできないんだったらせめて金だけ出せよって、そういうふうに感じる。まあ今のね、お話でまたすぐ思いついたのは、国連憲章51条だったかな、あかなんかにもうはっきり書いてあるけど、平和維持のために海軍、陸軍及び空軍だったかな、海軍、陸軍、空軍を派遣することができるみたいなこと書いてあって、軍とはっきり書いてあるんだよね。だから日本は軍じゃないからできない。軍じゃないのになんで来たんだって話だよね。そうだよ、だから軍じゃないって説明するのが大変なんだよ、あれね。これは軍だぞと、憲章に書いてあるぞと。お前とか軍がないのかって、その通りですって答えちゃったら、それかでか話にならないじゃない。そうだよな。まあ、そういう大嘘のもとに、今までの議論が全部出てきて、積み重なってるっていうことなんだな。軍だったらどういうことになるかっていうとね、戦地で、ね、国際法規、国際法っていうか、もうわけのわかんない、抽象的なものに従うって、そういうふうになってるわけ。でもね、日本だけ軍じゃないから、これしちゃいけません、これしちゃいけませんって言わなきゃいけないわけ。そうだね。それは世界でないです。だからみんなどこでも自分の自国の放棄とかそういうんじゃなくて、戦時下では国際法っていうものに従って、民間人を殺しちゃいけないとか、そういうのだけしか従う。それにしか従うことは、そういうのしか従わないわけね。なるほど。でも日本の場合はなんか、これはできません、これはできません、これはできませんって、すごいネガティブですというか、びっくりするんだよ、みんな。こういうことだね。さて、そういうわけで、まあ、高橋さんがもう嘘の塊だっていうふうにもう言ってくださったから、もう、まさにその通りなんだけど、最後、この点もやっぱり議論しておきたい。憲法改正の話、憲法9条。まあ、今回いろんな嘘が、まあ、この憲法9条の嘘ってこともかなり分かってきたと思うけれども、今ちょっと聞いておきたいの、なんで日本人はこの憲法9条が好きなのかなと、これほどまでに。ここをね、やっぱりちょっと考えてみた方がいいかな。つまり、諸国民の平和と、愛する公正と真偽に信頼して、それで我々の平和を守りたいと決意したっていうようなことが前文に書いてあるんだけど、こういう美しい言葉がやっぱり日本人が大好きで、それを愛してるのは、
これ何なんだと。やっぱりこれ海で守られてるからなのかなとか、まあ、いろんな説明の仕方があるとは思うんだけど、高橋さんはそこどう思う？これなんでこんなに憲法9条が日本人好きなんだろう。不思議だよね。だからね、うん、海外に行ってすぐさ、アーティクル9の話しろってすぐ言われるからさ、もうどうやって説明したらいい、これ。私の説明はいつも簡単、アーティクル9って言ったって世界で不戦条約あるんだから似たような話でしょって言ってね。でもね、これで軍隊を持たないってところだけはちょっとおかしいから直したいなって、そういう説明しかできないけどね。いや、つまり諸国民の公正と正義に信頼してって、つまりよその国の善意に信頼して自分の平和を守るって、これどういうことと。これをこの合理的に説明して、それをしかも日本人が今でも愛してるっていう、これは一体何なんだと。私は多分外国で説明しろって言われたら、いや、日本はさ、ほら、海で守られてるから、もう何百年前に。そんな国やったら他にもあるよ、結構。あるか。じゃあ何なんだ。じゃあ何なんだ。だから、あれだよね。強いお灸を据えられまして、洗脳された。しかできないんだよな。うん、でも、それじゃあ、なんで、自発的に考えないんだって、70年間も改正しないんだって言われたら、もう、二の句は出ないんですよ、大体。二の句は出ないから。川端さん、ちょっと難しい質問だけど、今の問題、川端さんはどういうふうに説明したらいい？憲法9条というのは、うん、結局日本は敗戦して、うん、東京なんかも、もちろん東京以外も焼け野原になったわけですよね。はい、その時の雰囲気を今に伝えてるということだと思うんですよ。うん、つまりその時はもう瓦礫の山になって、もう戦争は二度と嫌だと、まあ、日本の国民みんなそう思ったと思うんですよ。はいはいはい、その雰囲気なり、その気持ちを、その憲法9条というものに込めたんだと。で、そのこと自身はですね、うん、否定すべきことじゃないんですけども、うんうん、時代がやっぱり変わってきてるんだから、うん、その時その時でですね、まあ、なんか不満の大抵みたいにしないでですね、多少それは状況に合わせて変えていかなければ、うん、この日本の国民を守るということにはならないんだというですね、当たり前のことだと思うんですけどね、私は。だから、9条を攻撃しても意味ないんですよ。あれは当時の雰囲気を伝えてるだけだから。要するに昔の焼け野原になってしまった、で、これは自分たちが悪かったせいだ。その気持ちがあれに現れてると。そうです。この記憶をなんとか変えないとダメだってこと？いやいや、それで作ったものなんだから、うん、だから我々がですね、過去のですね、いろいろな文芸作品とかそういうものをですね、これは現在に当てはめておかしいとか言っても意味ないわけですよね。うん、ちょっと同じような雰囲気がするんですよ。70年前のあの憲法について我々がいろいろ言っても。で、これはそれでよしと。しかし、うん、今の時代どうなんだと、うん、ウクライナの状況を見て、我々はそれでも非武装中立と言えるのかと、うん、そういう話だと思いますよね。なるほど、うん、高橋さん、今のご意見どう思う？この70年前の記憶を引きずってるっていう、美しい記憶っていうか記憶、私は海外にいるときにね、記憶とともにね、うん、とんでもないものを押し付けられたんですっていう言うけどね。はい、日本国民がね、望んでた話とはちょっと違うかもしれないけど、ただまあ、9条の精神は不戦条約があるから、あれは分かります。うん、いろんな国で、うん、似たような憲法があるから分かると。ただし、軍隊のところだけは分からないって、いつもそういうことだけですよ。だから、それを変えようと思ったらね、とんでもない条項でね、世界一、憲法改正しにくい条項になっちゃったからできないんですっていう説明なんですよ。なるほど。要するに、どこの国もそうなんだけど、憲法改正条項があるんだけど、任意でそれぞれ過半数でさらに国民投票ってそれを課してる憲法はないですよ。うん、なるほど。世界一個もないですよ。だから、これは世界で最も改正ができないですよ、憲法。だから、もう戦後一回も改正してることない国って多分日本だけなんですよね。うん、なるほど。これはありえないくらいに、だからこれはちょっと誰か憲法分かんない人が条項を作っちゃったとしか言いようがないですよね。うん、なるほど。うん、じゃあ、今回はあと一つだけ質問、これも高橋さんもこれよく研究されている話なので、ここもちょっと最後に聞いておきたい。これを最後にします。核シェアリングの議論、核シェアリングの議論で、まあ、安倍さんがこれを提起されて、まあ、ちょっと盛り上がったけども、なんか自民党はもうこれ蓋しちゃったの、これ。
と蓋しちゃった。何なんです、何なのこれ、どういうこと。まあ、あの広島出身のあれでしょう、総理だから嫌だってことだったでしょう。嫌だってこと、うん、まあ、自民党はさ、そんなことじゃさ、どうにもならないよねっていうことが、まあ、一つ目ね。それからもう一つはね、夕刊フジで私見て、はあはあと思ったのは、青山茂原さんがやってるなんかあの会が、うん、あそこはちょっとね、この議論ちゃんとしようぜって言ってるようなのね。ところがね、私その夕刊フジの記事で見た限りでは、いやいや、核シェアリングの議論はするけども、日本自身の核保有核開発はこれはしませんと。なぜなら NPT 体制にも入ってることだからと、まあ、こういうことになってんだけど、そんなんでいいのっていうふうにまず思うんです。でもちょっと私の話を先に言ってしまうと、私は日本自身がね、核開発をするっていう姿勢を見せなかったら、アメリカだって、ああ、分かった、じゃあ日本と核シェアリングしようぜなんていう前向きな受け止めをしてくれないと思うんだよね。だからアメリカに真剣に議論に応じさせるためにも、いやいや、アメリカがやらなかったら俺たちは俺たちでしょうがないから核開発も考えるわと。こういう姿勢は必要だと思うんですけど、高橋さん、以上の話についてちょっと感想を。まあ、これはあれだよね、あの戦略論みたいな話だから、いろんな考え方があるけれど、ああ、どこまでプラグでやってとかいうのはあるけれどね、うん、でも、まあ、議論するときにはそういうふうな実際の話抜きで全部フラットに議論する話でしょ。だから、うん、でも議論するのは嫌だっていう人が自民党内にも多いってことですよ。まあそういうことね、それだ、そこだね。だからあの核シェアリングの話言ったのは、実は日米同盟は実は強固な同盟じゃないんですよと、結構危ういですよと言って、うんうん、だって安倍さんだったでしょって、いろんな核の話ってよく知らんでしょっていうことを言うと、うん、結構アメリカの核の情報ってあんまり知らないんだよね、やっぱりはっきり言えば。ああ、なるほど。だからそれは知らん、同盟関係で知らないってこと自体ね、あんまり強い同盟じゃないんだよね。うん、なるほど、うん。うん。だからそれで強い同盟にするために、核シェアリングっていうのは必要だと、うん、だからドイツもイタリアもそうでしょと、だから逆に言うとドイツもイタリアもやってるって G7 だけがないんだよね、 G7 の中で日本だけなんだよね、全くない、うんうんうん、だからあとはね、うん、自前を持ってる国もあると、自前を持つか核シェアリングかどちらかなんだよね、うん、冒頭におっしゃったフラットに議論すべきだっていうところには、その自前で持つ議論も含めてフラットに議論があるよ、もちろんあるよ。だから自前で持つって、ね、それでフラットに議論して、コスパが何が一番いいかってことを議論すると核シェアリングになるはずなんだけどね。あ、コスパが、コスパでね、最終的にそこに落ち着くと、具体的にすぐできそうなやつっていうのを考えると、うん、実は核シェアリングに答えはなるはずなんだけどね、うん、なんでじゃなくてもいいよ別に。うん、じゃあまあ要するに議論としては、まあ自前の核保有も含めてそこから議論を立てていって、最終的に落としるところが核シェアリングだと、こういう立て方。そうだよ、そうだよ、うん、いずれ議論するとそれが一番 無難というか普通の回だから、ドイツともイタリアやってるわけ、うん、なるほど、よく分かりました。川端さん、今の話、私はまあ自民党がね、議論やめちゃったってのはもうここはまだ話にならないなと思ってるんだけど、川端さんはこのところの議論どういうふうに思います？いや、まあ本当にこういう時代に、うん、ウクライナ問題とかいろいろあって、うん、ここで核の問題が、うん、まあ言われてる時に、うん、日本においては議論すらしてはならない、うんうん、そうという状態にあることが、うん、やっぱり私はまあ理解できないですね、うんうん、ただその核シェアリングっていう話について言うと、うん、ちょっと都合のいい話だなと。今高橋先生おっしゃったように、うん、コスパは最高にいいわけですよね、うんうん、だって自分で作りもしなきゃ開発もしないっていう話で、うん、しかしその核の使用については何らかの主体性を持ちうるわけですからね、うん、何十パーセントか分かんないけど、そんな都合のいい話があるのかなというのと、もう一つがその国の根幹に関わる防衛のですね、うん、について、そんな都合のいい話を大黒柱に持ってきていいのかなということと感じますね、うんうん、なるほど、素晴らしいです、全くその通りだね、うん、いやいや、さすが経営者というか、都合のいい話なんだよね、これ本当に。そういう都合のいい話なんだから、その都合の良さ
なんだから より日本が真剣に議論して、これをどうやって実現するかっていう話をした方がいい。高橋さん、そうだよね、これ。そうだよ。都合のいい話っていうのは、でも日本の国内にとって、普通に反対する人がいるっていうのは面白いよね。こっちが都合がいい話してるのにさ。アメリカから見たら、お前、都合が良すぎるだろうって言われたわ。ありますよ。そこだよ。そこ。それ、うん、言われるの100も承知だけどね。そんなもん自分で作れよって言うかもしれないよね。それは調子いいだろって、ちょっと金出すよって言われて分かってんだけどね。分かってんだけど。でも日本の国内で都合でいい話をやめろって言われるんだから、それはびっくりするよねって。本当そうだ。いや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 、そういうことですね。いやいや、今日はね、めったに聞けない面白い話が聞けたと思います。非常に物事の本質がよく出たと思いました。引き続きこの議論はまた明日公開文以降でまた議論続けていきたいと思います。今日はどうもありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。